深夜になると決まって聞こえるカリカリという音。壁の中かと思って調べても何もいない。録音アプリを使って音を拾ってみた。翌朝確認してみると、何かがささやく声が入っていた。再生するとこう聞こえた。こっち見ないで。その瞬間、部屋の壁からノックの音がした。